でもペコアラはね、なんか、あんまり文化祭乗り気タイプじゃないペコだからわかると思うけど、なんか、だるい。もう最初はこのテンション。文化祭、だるー。やだ、マジ、やだんだけど。もうこれ、最初は。でも、近づくにつれ、なんか楽しみになってきたかもしれないペコーみたいな感じで、どこ行こうみたいな、パンフレットとかができると、どこ行こうかなね、どこ行くみたいな感じでね、ちょっとワクワクになるタイプペコ。ん？ここに文化祭の思い出があるやついるか？いる？ここに文化祭に思い出があるやつ。おい、おめんな！文化祭、めんどくせえな！思ってるやつ、いる？準備とか、俺は文化祭を楽しもうとかって、思わないタイプだってやつ、いる？いねえよな！ふざけんな、そいつに！行くぞ！マイキー、そう、ペコキーが出ちゃった、ペコキーが。誰だよ！え？ちょっと待って！知らないやついる？おいおいおい、この、俺を知らないやつ、いる？ペコキーを。東京リベンジャーズ全部読んだんだ、ペコーラーは。おいおい、この中で、東京リベンジャーズ見たことないやつ、いる？アニメとか、映画とか、映画は今やってんのかわかんないけど、やるかもしれないのに、アニメをやってるか。見てないやつ、いる？いねえよな！東京リベンジャーズ。いや、見たことない人はね、ぜひ見てほしいかも。ペコーラは、久しぶりにハマった、一気読みしちゃった。不良漫画なんだけど、なんか不良の、なんか構想みたいな。でも、根本は、愛する女の子が、ネタバレしない程度にだけど、愛する女の子が必ず、なんか構想に巻き込まれて亡くなっちゃうんだけど、それを阻止するための、なんかタイムリープものみたいな。やつなの。主人公が、その子を守るために、戻る過去に、ちょっととあることできっかけで戻れるようになっちゃって、みたいな。でも普通に面白かった。ペコーラは、結構好きだったな。好きってか結構どころじゃない。ハマったペコ。そう、そういう漫画。だから、ただの不良が、わちゃわちゃわちゃって喧嘩っていうよりかも、喧嘩するところはある。喧嘩するところは全然あるペコだけど、なんかその、根本はタイムリープもので、好きな子を、殺さない、死なない未来を作るみたいな。にするみたいな感じなんだよね。そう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 。めっちゃいいよ。あ、すいません、ありがとう。おもろいよね、ね。なんだっけな、マガポケでちょっと読めるよ、マガポケ。ペコーラの御用達のマガポケで読めますので、ぜひ気になった方は、まずね、買う、いきなり漫画を買うのはちょっとなって方は、マガポケ。携帯のアプリであるから、iPhone とかのアプリで、マガポケでちょっと読めるから。お楽しみに。お、いいね。あちらが社員との戯れでございますと。ねえ、マット作りテーペコなんだけど、わら持ってるやついる？この中で。しつこいか、さすがに。わら持ってるやついる？いや、なんかね、そのキャラ、なんでペコラがこんなにこのキャラクター、じゃね、このセリフ言ってるかっていうと、マイキーっていうね、今ペコラがナイトがやつ、いる？みたいな、いうキャラがめちゃくちゃ強いの！もう、最強レベルよ、最強レベル。いや、もう最強どころじゃない、もう強いの。あ、すごい、いいね、なんか、ウができたらしい。もう最強なの。そうそうそう、それね、結構ペコラも好きなの。無敵のマイキーって呼ばれてるんだけど、もう本当にもう無敵なわけよ。強強なの。ぜひね、読んだことない人はね、ちょっと一回マガポケで無料で読めるペコだから途中まで読んで、ちょっと好きなキャラ教えて。多分絶対できるから。みんな個性豊かなキャラクターなわけよ、マジで。でも多分マイキー好きがね、めっちゃいると思う。でもネタバレしないようにするね。あ、ドラケンかっこいい。あの人はかっこいいね。わかるわ。俺はフランキーかな？え、フランキーって誰？フランキーって誰だっけ？フランキー？え、誰？え、ちょっと待って、フランキーって誰？お前ワンピースじゃないよな、お前。今ちげえから東京リベンジャーズの話してんだよ。ワンピースの話してんじゃねえペコなんだよ。マイキー、フランキーで一緒にすんじゃねえペコだよ。違います。やめてください。いや、
リーズはヤンキー漫画じゃねえじゃん。海賊漫画ペコじゃん。そこちげえからな。そこ履き違えないでくれペコ。あれ、不良漫画じゃない。バトルはするけど。